ほのぼの坊や。こ行こうか一旦。うわでっけえ。でこれをもうちょこっと真ん中について。うわすごい。おめっちゃいいんじゃない。美味しそうな音。これだけ切っとく。謎や。トングタイヤは。はい。うわすごい。これの時やっぱフライパンあったらいいよね。確か。そしたら一定でいけるもんな。全体的に。え？酒の棒。これだよ。おーいおいおいおい。再開。うわーって消える。それぶりか。もういけるでしょだって。待って。持ってあげよう。はい。わあちっちゃい。すごいちっちゃい。楽しい。
焼いた方がこれがなあ、本当だ、おいしい。麺いた。いや、そこにたいんや。そういうことあ、か。出てきたよ。お、あったけえ。あ、よいよいよい。めっちゃあったかい。マルタコーナーで買ってきたやつ。マルタコーナー。マルタコーナー、マルタあったっけ？まだまだあった。細いのあったけど。もう早だけ食べるのすぐ冷たくなる。あ、ごめん。今回の動画もご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。